梅田川は、宮城県仙台市青葉区中部から、宮城野区中部を流れる七北田川水系の二級河川である。仙台市青葉区の中山地区に源を発し、宮城野区、鶴巻地区にて七北田川に合流する。流路はすべて仙台市内にある。指定河川としての流路延長は 13km だが、川の流れは 15.2km ある。 仙台市都心部と、泉中央副都心との間を東に伸びる、絶上丘陵七北田丘陵の南斜面にあたる、中山、国見が丘、海が森に源を発して東へ流れ、北、仙台、梅田町、宮町、中江、原町、新潟県、新田、小鶴といった、住宅地の中を流れ、七北田川と七北田丘陵を東端の東方にある、福田町で合流する、 二級河川としての上流端は、青葉区山手町、海河、森、中山の境にある枯れ木橋だが、川の流れはさらに 2.3km 上流まで続いている。水源は主に3つの流れに分けられる。中山のうどうため池からの第一の流れが本流とされるが、ほぼコンクリート速攻化され水量はやや少ない。かつては、 中山峠を行き交う人々を潤す夏冬枯れること、亡き井戸があり、それが、うどため池の源の一つであったとも言う。第二の水源は、国見が、丘の桜の水辺公園にある、臨在沼からの無地な沢という流れであり、水量に恵まれて美しい渓谷美を成している。第三の水源は、海が、森中央公園にある、山中沼からの流れであるが、 現在ほぼすべて暗渠化されている。古くは、臨済沼へ注ぐ源流は、国見が、丘の臨済院に橋を発しており、この地を梅田川の水源と呼ぶこともできた。現在は、臨済沼ではなく、地下を通じて、山中沼からの流れと合流して、古木橋付近で本流に合流している。古木橋から1 8トルのところで、仙台川放水路を分ける。 増水時にだけ水が入り、仙台川に導くためのもので、普段は水の流れがない。古くは、広瀬川から取水された四ツ谷用水を水源とする平田戸川や下流の藤川と呼ばれる川が、現在の梅田川に相当する時代もあり、時代と地域によって呼び名が異なっていた。特に、梅田川と藤川は、時代によって四ツ谷用水と合流して、 現在の梅田川に相当する流路を取る場合と合流せずに現在の藤川に相当する流路を取る場合等があった。現在の梅田川と藤川に相当する川とその名称の関係は複雑になっている。梅田川庭園ちびっこ広場梅田川上流には元4カ所の席があって流域の水田に農業用水を引いていたが昭和40年代頃から宅地化が進み、 2008年頃に水田がなくなった。明治、大正の頃にはうなぎ屋の池巣が梅田川に置かれた。増水するとここからうなぎが逃げ出したという。現在は場所によっては川辺が公園整備され地域住民の浸水に貢献している。日台島では包みに道路が設けられサイクリングや散策などに利用されている。戦国。 福住町付近においては、春季、約1キロメートルにわたって、菜の花が、筒み一面に咲き乱れる。川辺に、カワセミやサギ、ハト等の鳥類の姿を見ることができるほか、冬場には、ガンや白鳥が平石シワを休める。魚類は、船やメダカが生息する。水質が急速に悪化した。仙台では1960年代前半まで、下水道はあっても、 下水処理施設がなく、汚水を川にそのまま排水していた。20世紀半ばまで死尿は、肥料として、近郊農家に引き取られていたので、汚水といっても川に死尿が流れてきたわけではない。が、梅田川のような流量が少ない川では、水質汚染がひどく進み、1960年代には、濁って悪臭が漂った。仙台市は1958年に、 下水処理場を建設しこれに市内の下水道を結びつける計画を作り1964年に南カモ下水処理場を稼働させた梅田川沿いの下水道は梅田川幹線に集約し1965年5月から南カモ処理場に送るようにしたこれと別に1964年1965年頃に流域の町内会を中心に 梅田川浄化推進協議会が結成され、毎月地域住人による清掃が行われた。住民主体の川の浄化活動は、当時の日本で、先駆的な試みであり、改善速度も顕著で、船や土壌が放流できるようになった。1967年4月に、美しいちづくり全国コインクール最優秀賞を与えられた。浄化活動は現在でも、 町内会が中心となって続けられている。初等教育の分野においては、北六番町小学校の北六梅田川プロジェクトが、流域の調査と観察に取り組み、文部科学大臣賞、環境大臣賞を受賞するなどの評価を受けた。その後、1985年頃をピークとして、再び悪化したが、1980年代後半に、一層の改善が進み、 見た目にも汚れた川ではなくなった。稀に酒が遡上して、水質浄化の現れとして、地域の話題となることもある。2018年度調査での生物科学的、酸素要求量75%値は、上流の古木橋で 0.5mgL、下流の福田橋で 2.0mgL であった。 流量は1995年で、毎秒0.025立方メートル程度に過ぎず、望ましい維持流量の加減に近い。リフレッシュ、梅田川実行委員会等の地域活動では、流量確保のために、天水桶に雨水を貯めて、地下水を加用し、川の水量を増す試みもなされている。富士川は、青葉区小松島の小松島沼や宮城野区蟹沢の、 余平沼島を水源とする、約1 5トルの流れで、新田大橋付近で梅田川に合流する。またもう一つの支流は、安陽実包みに発する高野川で、扇町橋付近で梅田川に合流する、約3 9トルの流れである。ありがとうございます。